大ガラパゴスフィンチは、鳥類の一種であり、それまで、宝ジロ化とされたが、現在、風均蝶化に分類される、ダーウィンフィンチ類に属する。ガラパゴス諸島の固有種であり、南東の島を除く、諸島のほとんどの乾燥地帯に生息する。全長16センチメートル、体重35グラム。大ガラパゴスフィンチは、ダーウィンフィンチ類において、全長及びクチバの大きさともに、 最大の種である。上くちばしの基部は、額より隆起し、大きなくちばしを持つ頭や下顎により、大きく硬い種子を常食とすることを可能にしている。成長のオスは全身黒色で、下尾筒にのみ白斑がある。メスおよび若鳥は上面褐色で、下面には島がある。ダーウィン島で採集された標本において大きなくちばしにばらつきが見られたことで、 オーサボテンフィンチとの交雑が示唆された。が、ジョングールド海岸や遺構体を好み、普通単独で見られる。木や地面で採持し、種子、葉、自生のミヤベリー、無ユヨのカミツ、クロトンの花、青虫などを食べる。餌の取り方は普通の鳥と同様にくちばしで挟んで、取る。ありがとうございます。